さん、なりきびです。本日はですね、今急に、ね、始まったんですけれども、これスタジアムでの対戦なんですけれども、なんとあの YouTuber のカエルさんと偶然にもね、あの対戦することがありましたので、そちらの動画の方をね、今日ちょっと、上げさせていただきます。カエルさんっていうと、あの剣のことですね、あの好きな方ですよね。あのちょっと僕もね、ちゃんとあの存じ上げてはないんですけれども、あのツイッターのタイムラインなんかでね、あのたまにこう見かけてて、あのあ剣さんのこと好きな YouTuber さんなんだなというのをね、ちょっと、そんな感じの、感じだったんです。あ、2枚成功して、なんとかセーブは、デスドロップはセーブできたということで、こんな感じでこれ偶然やったんだけれども、これ多分ね、お互いね、オートでやってるんじゃないかなっていう雰囲気ですね。あのカエルさんも多分オートなんじゃないかなと思って、僕もちょっとだけね、オートじゃなくやってたところもあるんですけれども、ちょっとこれもうね、深夜でもうどっちかっていうと、あの作業的な感じでね、ちょっともうオートでこうやってたっていう感じの時だったんですけれども、結構夜中のちょっと対戦だったんですけれども、まさかね、 YouTuber と対戦できるとはっていうことで、なんかもう本当にね、これ絶対そうだと思って急遽、まあ、失敗しちゃいましたけれども、あちなみに今はね、あのあれです、アフレコの方で今やってます。撮ってたのを今こうパソコンの前で見ながら、僕も喋ってるんですけれども、実況ではないんですけれども、その時もあこうやってね、剣を好きなんで、もう剣をメインに使ってるんでしょうね。まあ多分オートだと思うんですけれども、あそう、そしてこの時ねですね、実は言うと自分のチームがあのちょっとたまたま、いつももうオフェンシブな感じで行ったんですけど、ちょっとフォーメーション変えて選手も変えてっていう感じで、ここもなんとかね、成功してやって取ってくれましたね。あのちょっと、選手変えてやったって感じなんですけれども、その初戦があのカエルさんでした。これね、あのちょっとヘッタクソだなと思うんですけど、まあこれオートなんでね、あのまあオートじゃなくても下手なんだけれども、ちょっとあこれもこれ多分ね、このスピード感っていうか、だと多分ねカエルさんもおそらくオートでやってたのかなと思います。でもしかして、ね、あのちょっと僕のことはねもちろん知らないと思うので、あのこの後に撮った後にですね、すぐあのそのなんですか、ツイッターの方でちょっとあの連絡っていうか、あの差し上げまして、あのこういうものなんですけれども、ちょっと YouTube で録画したんで載せていいですかっていうのをね、あの、ちょっと聞いてみたら、まあですね、まあ夜だったんで、まあ、翌日の夕方ぐらいに快く、あ大丈夫ですよっていうことで、返事いただきまして、今回なんとか出させていただいてます。ちょっとね、こんな偶然ってあるんだと思いません？なんか一応公式がアップストアで一応1位取ったって言ってましたよね。デイリーランキングだか週間だかわかんないですけれども、ダウンロードランキングですかね、1位になったっていうのはそれなりのユーザーがいるはずなんですけれども、その中でね、まさかね、まあ、本当にね、全国に散らばってるユーザーで、まさか YouTuber 同士がこう対戦になるとかってね、もう本当はありえないよね。って思ったんです。思ったんで、もうすぐね、録画してやったんですよ。で、どうしようかな、普通にプレイしようかなと思ったんですけれども、ここはちょっとオートでね、やってっていうのをちょっと選択しました。まあ、普段からオートで結構、やってるんですけれども、ね、やってるって、こういう風なスタジアムなんかやるときに、ずっとつきっきりっていうか、結構ながらでやっちゃうことがあって、何かしながら一緒にやってるっていうことも多くて、その時にちょっとね、オートにして、ちょっと最初だけ、よろしくお願いしますみたいな感じに、ちょっと挨拶して、あとちょっと放置してるっていうこともあるので、結構試合時間ね、いい時間が経ちますので、7、8分、8分から9分か、結構ね、なりますからね。はい、ここでなんとか僕の方がちょっと先制点いただきました。で、ここでびっくりっていただいたんで、やったってね、ちょっとだけコミュニケーション取りまして、まあ、お決まりなところがあるんですけれども、こんな感じで、やらせていただきました。で、さあね、この後どうなっていくんだか、お互いオートなんでね、実力っていうよりは、まあ、多分、チームのね、大体一緒ぐらいだったんで、ステータスっていうんだか、そちらの方も、まあ、オートなんで、まあね、どうなのよ、みたいなところもありますけれども、まあ、そこはね、ちょっといろいろと運に任せながら、こうやっていきました。超成功とかってね、でもね、これあってもね、先日ちょっとツイッターの方でもつぶやいたんですけど、俺 99% のやつ失敗しましたからね、マジかよっていうね、まあ本当にこう稲妻イレブンって超次元だなと思いながら、
まあ、97% の失敗、多分ね、ここ見てくれてる皆さん、ちらほら見てるんじゃないかなと思いますけど、結構 97% って、失敗するんですよね。あれが不思議、本当に。なんでだっていう感じなんですけれども、多分100回やって97回成功しないともね、なんか90回ぐらいしか成功してないんじゃないかっていうぐらいね、たまに失敗する感覚がありますけれども、まあガシャの方もね、ちょっとね、ガシャの方も結構なんか僕なんかも厳しめで、これまだね、S ランクはうちのチームで、まあちょうど、いる選手だけだったんですね、今のところ。だからもうちょっとね、出てほしいんですけれども、排出されたいなっていうふうな希望はあるんですけれども、なかなかね、多分ね、パーセント正確なんでしょうね。やっぱ正確になるとそうなんだけれども、やっぱりね、30連、40連やってる時はね、やっぱ A がその中に1体とかだと、ちょっと本当に、こう、悲しく、お、行くぞ、来ましたね。デスソード。デスソード、カエルさんもちょっと気合い入れて行くぞっていうことで、来たんですけれども、ここは、シンスケ、止めてくれ。頼むぞ。でね、ちょっとシンスケの方がちょっとトータルパワーが上なんで、ここは、そうですね、セーブできたっていう感じで、もうこんな感じでね、もうね、試合終了、もうすぐ迎えちゃったんですけれども、こんな感じでカエルさんと、戦いましたっていう報告でした。ちょっとね、もう僕自身がすごいなんか YouTuber にあったっていう感じですごい興奮して、一人で興奮しておりました。で、急遽録画したっていう動画でした。カエルさん本当にありがとうございます。皆さんね、僕と、対戦することこれから出てくると思うんですけれども、フレンドになっている人は僕にフレン申し込んでいただいたで、タイミング良ければやるんですけれども、動画になることもありますので、そこはちょっとご了承いただいて、もしね、動画になって、ちょっと嫌だったなっていう時は、その時はすぐ言っていただければ、すぐ動画消すことはできますので、そんな感じで皆さん、良い稲妻イレブン SD ライフを送りましょう。では、また。じゃあねー。